まもなく2番乗り場に10時34分発快速神戸方面加古川行きが6両で参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。2番乗り場に電車が参ります。ご注意ください。
乗り場停車中の快速電車、車内にて運転再開までお待ちください。
乗り降りの際、足元にご注意ください。携帯電話、スマートフォンなどを歩きながら操作することは